はい、こんにちは。薩摩忍者研究会代表の清永です。手裏剣投げのちょっと資料を調べてた時に、毛利玄達っていう方が、柳生十兵衛ってあれは実在の人になるのかな。一応自分の調べた書籍の中に柳生十兵衛との、まあ、練習試合、毛利玄達がですね、した時に片手に手裏剣を三六十八か十八本、もう片手に十八本持って、続け打ち、連打打ちで試合したみたいな話があって、どういうことをしてたのかなって今考察でちょっといろいろ動いているところです。で、普通の手裏剣の打ち方だと直打法ね、直打法とか反転法とかあるんだけれども、多分その打ち方だと片手に持ちつつ、片手に手裏剣を持ちつつ、これをどんどん続けざまに投げるっていうのは多分難しいだろうなと思って、いろいろ調べてたら、甲賀市、甲賀忍者で有名ですね、甲賀市のホームページに昔遊びが載ってて、で、釘刺しっていうね、遊びがあったの。で、その投げ方が、今まで手裏剣って言ったら、まあ、直打法で投げますよ。で、反転法で投げますよ。うん。で、まあ、車手裏剣だったら、回転打法で投げますよっていうのがあったんだけど、それとはまた別の投げ方で、釘刺しは釘刺しでまた別の投げ方があるみたいなんですよ。で、まあ、イラスト見る限り、まあ、こういう持ち方して、釘を刺していくっていうみたいなんだけれども、まあ、これだったら、これ投げます、投げます、取ります、投げます、取ります、ちょっと不器用だな、まだ慣れてないが、投げますっていう感じで、あ、これならやれるなと思って今実験をしてるところです。で、なぜこれ手裏剣なのに五寸釘使ってるのっていうのは、この毛利玄達のその手裏剣術の始めっていうのが五寸釘だったみたいで、今のその五寸釘とはやっぱりちょっとばかし形状が違って、この上の部分、丸い部分が潰れた状態になるんだけれども、その甲賀市のホームページ見るとここを潰した方が投げやすいよっていうのがあったもんだから、あれ向こうの近畿方面では昔からこの釘刺しっていうのを遊ばれてたのかなと思って、今いろいろ実験してるとこです。で、ちょっと的がね、あんな形でやってるんだけど、これがね、自分がまたなかなか慣れないもんだから、大変だなっていうところで、こんな感じで地面に的を置く感じでやってるんですけど、2倍くらいにしようかな。2倍になるとあれかな？うん。ちょっと投げてみますね。このやり方があれだね。持ち方はこれ見えるかな。握ります、手で握ります。で、さっきの持ち方はこんな感じだったから、人差し指をこっちに持ってきて、人差し指の外が結局マガジンの役目をするわけで、人差し指、親指で持って、このまま投げるみたいな感じ。よ。あったかな？うん。でね、めちゃくちゃまだ慣れてない。自分もどう当てていいか分かんないもんだから、いろいろやってるんだけど。回転になるんだよね。回転じゃないと思うんだ、実際は。反転ぐらいなんじゃないかなと思うんだけど、反転なのかな、やっぱり。こんな感じですね。はい、こんな感じで投げてみたんですけれども、どうなんですかね。もう自分がもうちょっとこの投げ方を慣れれば、もっと早くできるのかなっていうのは思ったりとかするんですけれども、話によると、片手サブロック18本、もう片手サブロック18本、計が3、ん？違う違う、ん？ 6 本、サブロック18だよね。18本、18本、
合計の36本か、合計36本をその、野球、なんだっけ、野球十兵衛か、野球十兵衛にこう投げてた。で、結局いくつかかわされて11本当たったのかな、11本当たって、まあ、あの11本当たれば相手倒せますよねみたいな話だったから、結局一撃で倒そうとは考えてない。たくさんあの数を当てることによって相手を制圧しろ、倒そうという感じだから、多分その普段皆さんっていうか、普段をあの使わないと思うけど、防止処理、重い防止処理券とかスローイングなりとか使ってないと思うんだけれども、多分その彼が使ってたというのはこういった五寸釘じゃないのかな。で、五寸釘をうまいこと繰り出して連続的に投げていって、相手を制圧するような手裏剣術を作ったんじゃないかなっていうのは今のこっちの見方です。あとはもうこれをちょっとなるべく練習していって、いかにその実戦系、まあ、形にパフォーマンスとして見られるかどうかちょっと分かんないんだけど、見られる形になるのかなっていうのを今からやっていく最中っていう感じでね、またちょっとできるようになったらできるようになる前にどんどんあの動画撮れないっていう話なんだけど、まあ、途中経過も加えながらちょっと動画にしていきたいと思いますので、以上、よろしくお願いします。ありがとうございます。